はい、皆様こんにちは。便利屋ハッピーの門野口です。はい、9月10日金曜日午前10時47分でございます。今日は非常に朝からいい天気でございます。気温も30度ですね。最高気温31度の予想です。真夏日でございます。深谷市田谷ですね。触れて道なりは城址公園通りという名称だったかと思います。真夏に戻ってしまいましたね。ご覧の通り非常に強い日差しであります。富ばあちゃんの稲荷本舗、美味しそうですね。お稲荷さん、まだいただいたことないですね。はい、右が深い大河ドラマ館になってます。文化会館ですね。右側は、はい、渋沢栄一、青天を衝け深谷大河ドラマ館で、左深谷商工会議所で、城址公園左側、右図書館でございます。城址公園の桜の木もほとんどちょっと葉っぱ落ちてきてますね。城址公園短い通りですけども、その通りを走っております。この後ちょっと熊谷の方まで向かいますので、またちょっとこの後違う場所で撮ってまいりたいと思います。進行左右は国道17号線です。城址公園入り口交差点、いや本当に日差し強いです。真夏に戻りましたかね。日傘さしている方今いらっしゃいますけど、9月入ってずっと天気悪かったのがありましたんで、その分を取り返すようなこの、青空、秋晴れの、快晴の天気ということになるんでしょうか。マルゲンラーメンさん登り旗、冷麺っていう涼しげな登り旗、並んでますけど、マッサージに。この天気にふさわしいような、食欲をそそるような登り旗ではないでしょうか。冷麺、冷やし中華と違うんですかね。ということで、勝谷さんもやっぱその天気に合わせて登り旗立てるんですかね。水色の塩勝っていうの、なかなか工夫凝らしていますよね。それで皆さんから愛されて人気のあるお店っていうのは、こういう細かい工夫なり努力っていうのが見受けられます。はい、ということで、この辺でご案内を終了させていただきます。最後までご覧いただきまして誠にありがとうございます。失礼します。